2008年、東京都江東区のマンションで一人の女性が神隠しにあったかのように姿を消す事件がありました。設備が整った女性も安心できる新築マンションで起きた残忍で衝撃的な事件について追っていきます。事件は2008年4月18日21時15分ごろ、東京都江東区潮見のあるマンションから帰宅したはずの妹がいない、部屋に血の跡が残っているとの内容の通報が寄せられたことで発覚しました。警察が通報者の女性の部屋に駆けつけると、確かに玄関には少量の血痕が確認されました。行方が分からなくなったのは通報者の妹で当時23歳の会社員、東條瑠璃香さんでありました。瑠璃香さんと姉はこのマンションで同居しており、通報の約2時間前に瑠璃香さんは帰宅したことを知らせるメールを姉に送信していました。しかし20時30分頃に姉が帰宅したところ、玄関は無施錠で瑠璃香さんの姿もありませんでした。姉はマンション周辺を探し回りましたが、瑠璃香さんは見つからず、一旦自宅に戻ったところで玄関の血痕に気づいたのです。妹が事件に巻き込まれたかもしれないと直感した姉は通報し、血痕を確認した警察も事件性があるとみてすぐに捜査が開始されました。姉妹の住むマンションの玄関はオートロックで、防犯カメラも多数設置されていたといいます。そのためまず警察は防犯カメラをくまなくチェックし、瑠璃香さんの行方を探ったのです。しかしその防犯カメラには瑠璃香さんが帰宅してくる様子は映っていたものの、マンションを出る様子は映っていませんでした。つまり瑠璃香さんはマンション内から突如姿を消してしまったのです。そのため事件を嗅ぎつけたマスコミは神隠し事件として報道し、警察は懸命に瑠璃香さんの行方を追うこととなりました。そして事件発覚から約1ヶ月後、警察は一人の男を逮捕しています。逮捕されたのは33歳の派遣社員、星島貴則で、なんと東條姉妹の住む部屋の2軒隣に住む男でありました。そしてこの星島から瑠璃香さんの居場所について聞き出したところ、とんでもない事実が明らかとなったのです。一体瑠璃香さんと星島の間で何が起きたというのでしょうか。逮捕された星島は1975年に岡山県岡山市で4人兄弟の長男として生まれました。父親は税理士、祖父は政治家という家庭で、経済的に苦労することもなかったそうです。またしつけが特別厳しかったり放置されるようなこともなく、ごくごく普通の家庭で星島は成長していきました。しかし星島は後の裁判で育ててくれた両親に対して強い怒りを持ち、命を奪おうと考えていたことを告白しています。しかもそれは願望ではなく、いつかは命を奪うという強い意志をにじませるほどのものであったのです。その決意のきっかけとなったのは、星島がまだ1歳11ヶ月の幼い頃に負った大やけどが理由でありました。これは星島が飼い猫を追いかけていたところ、熱湯の入った浴槽の蓋の上に乗ってしまい、蓋が外れて熱湯の中に落ちたということがあったそうです。この事故で星島は命は助かったものの、両足には痛々しいやけどの跡が残ることとなりました。また2歳になる頃の星島はすでに上手に歩いていましたが、やけどが原因で歩けなくなり、移動手段がハイハイに戻ってしまうほどであったそうです。そこから再び歩けるようになるには約半年かかったといいます。2歳半の頃に両親が海へ連れて行くと、星島は砂浜で再び歩き出し、両親は大喜びしたそうです。こうしてやけどの痛みを乗り越え、同年代の子供たちとも一緒に遊ぶこともできるようになり、星島は問題なく育っているかに思われました。しかしやけどの跡だけはどうしても消えずに残ってしまい、星島は成長するにつれて跡を気にするようになったのです。年頃になれば自分も周囲も見た目を気にするようになるのは自然な流れであったと言えるでしょう。星島は足に残るやけどの跡にコンプレックスを持つようになっていたのです。しかし父親はこの星島のコンプレックスに寄り添うのではなく、半ば強制的に克服させようと動きました。父親は星島にやけどの跡くらい気にするなと話し、星島が嫌がるのも無視して半ズボンを履くことを強要したのです。つまりやけどの跡を隠すのではなく、そのままの自分を見せて生活をさせていました。たとえ見られたって気にするものではないと父親は示したかったのかもしれません。しかしこの父親のコンプレックス克服方法は星島に狡猾どころか心に強いダメージを与えることとなりました。見た目を気にする年頃の子供たちにとって、星島のケロイド状のやけどの跡はまだ理解されず、気持ち悪いものとして映ってしまったのです。
それはやがていじめに発展し、星島は次第に友達を遠ざけるようになりました。やけどの跡を隠せないプールの授業は先生に話をして休むなど、とにかく見られることが怖くなっていたのです。ただ、星島はその辛い思いをしっかりと両親に相談をしていました。しかし、父親からは相手にされず叱られるだけで、母親も父親に伝えるだけで、星島本人に寄り添うことはありませんでした。この出来事は星島に自分が死ぬほど苦しんでいるのに守ってくれなかったという辛い記憶として刻まれました。それはやがて両親への強い殺意へとつながっていったと考えられます。ただ中学生になったある日、星島は母親になぜ自分が幼少期に火傷を負ったのか聞いてきたことがあったそうです。自分の火傷について聞いてきたのはこの1回だけでありました。母親が経緯を正直に話したところ、星島はそうかと一言返事をしただけであったといいます。星島はこの頃から自分の未来に対して絶望感を抱くようになっていたそうです。これは火傷の跡が原因で、自分は恋愛とは無縁だと思い込むようになったからであるそうです。思春期であり、かつこの消えない火傷の跡は星島を追い詰めていました。ただ恋愛については絶望感を抱いていたのかもしれませんが、将来の夢や人生すべてにまで絶望をしていたわけではなかったようです。理数系科目を得意としていた星島は地元の情報処理科のある高校に進学をしています。小学生の頃からファミコンなどのゲームが好きで、当時から人気となっていた RPG のゲームソフトなどで遊んでいたこともあり、プログラミングに興味を持っていたのです。ちなみに残虐な描写のあるゲームなどには触れておらず、友達を家に連れてくることはありませんでしたが、性格は優しく、特にトラブルなどはありませんでした。しかしかつて両親に抱いた恨みは消えず、高校卒業後は両親の元から離れようと決めていたのです。そこで星島はプログラミングの能力を生かして大手のゲーム会社への入社を決め、自立していったのです。ただ入社先で任された仕事は自分の希望通りとはいきませんでした。プログラミングの仕事ではなく、ゲームセンターの店長を任されることとなったのです。好きなゲーム業界とはいえ、やりたい仕事内容は大きく異なっていました。そのため4年ほど勤務した後に、この会社は退職をしています。次に就職したのはコンピューターソフト会社で、個人契約の派遣社員としてその持ち前の技術を発揮していました。関係者によると、星島の仕事ぶりは早くて正確という、とても頼りになる存在であったそうです。後輩指導にも長けていて、人間関係も特に問題はなかったといいます。自分の実力を思う存分発揮できるこの仕事で、星島は月額50万円ほどの収入を得られるまでになっていました。そしてその収入の余裕さからか、星島は毎日のようにタクシーを利用していたそうです。しかも仕事帰りに駅から実宅までタクシーを利用すると2500円ほどかかるところ、3000円を出してお釣りは受け取らなかったといいます。チップを毎回くれる客としてタクシー運転手たちに知られる存在となっていたようです。そんな生活ぶりの星島は2008年2月に新築マンションに引っ越しています。2月から入居が開始となった新しい物件であり、立地の良さから家賃は高額に設定されていました。またマンションの玄関にはオートロック、防犯カメラも多数設置されており、男性はもちろん女性でも安心して暮らせる物件であったそうです。そんな新築マンションに星島は2月9日に引っ越しをしてきています。選んだ部屋は家賃が最も高額で、最上階の角部屋である918号室でありました。そしてこの部屋がわずか2ヶ月後に悲劇の舞台となったのです。仕事も順調で、連日タクシーを使い新築マンションの最上階に引っ越しをするなど、収入面に不安がなかった星島は給料が入ると夜の繁華街にも繰り出していたそうです。本人の努力もあって不自由ない思うままの生活を送っていた星島ですが、コンプレックスだけは消えないままでありました。そのため女性との交際経験はこれまで一度もなかったそうです。星島はコンプレックスから女性との交際は無理だと思い込んでいたため、現実世界の女性を好きになろうとは考えてもいなかったのです。そこで夢中になっていたのが漫画やアニメなど二次元の世界にいる女性でありました。さらにそんな二次元の女性の中でも自分を好きでいて尽くしてくれて、何でも自分の思い通りに動いてくれる人を理想としていました。現実にはありえない女性を理想の女性として求めていたのです。また当時流行していたミクシーのプロフィール欄に、星島はだるまだるまだるま施設団と記述していました。
このプロフィール欄に記載されていたような女性に対する異常な執着心を見せていたというのです。その執着心ゆえに自分の好みの女性のイラストをコミックマーケットに出展したり同人誌を発行するなどの活動もしていました。星島は自分の理想とする女性が現実にはいないことは分かっていたといいます。しかしふとある考えが浮かんだのです。理想の女性がいないなら拉致してし続けて状態にして自分の言いなりになる人格に変えてしまえばいい。自分だけが好きで自分のことだけを考える人格に上書きしてしまえば 100% 言うことを聞いてくれるになる。こんなとんでもないことを考え、しかも何を根拠にしたのか自分にはできると思い込んでいたのです。そしてその欲望を満たすターゲットとして考えたのが同じフロアに住む東条姉妹であったのです。東条姉妹は星島が入居してから約1ヶ月後の3月1日に引っ越してきました。姉妹のこの部屋は916号室で星島の部屋の2軒隣に位置しています。まだ入居開始から1ヶ月ということもあり当時のマンションは空室が目立っていたといいます。そして東条姉妹と星島の住む9階はまだこの2組しか入居していなかったそうです。もともと都心の単身世帯が多いマンションでは特に近隣住民との交流が希薄になりがちです。そのため東条姉妹と星島は入居してから特に挨拶を交わすこともなかったそうです。ただ3月中旬頃に星島はルリカさんではなく姉とすれ違っていました。この時に星島は若い OL が住んでいると知ることになりましたが狭い思いをして2人で住むことはないと勝手に考え一人暮らしだと思っていたそうです。そして事件の起きる1週間ほど前に自身の欲望を満たしてはけ口にできる人物として以前にすれ違ったルリカさんの姉を思い浮かべたのです。星島はただ同じフロアに住んでいるというだけで接点もなく素性も知らない女性をターゲットに決めました。後に星島は若い女性であれば誰でもよかったと述べています。ただ一番近くで一人暮らしをしている女性なら連れ込むのは簡単だろうと思っていたのです。また犯行を決行するのは金曜日と決めていました。多くの OL が金曜の夜から土日にかけて休みになるので金曜の夜から連れ込めば3日かけて調教できる。月曜日の朝まで監禁して調教しその後帰宅させればいい。女性を一人の人間として見ていない恐ろしいとしか言えない考えでありました。この恐怖の計画を実行するにあたって星島は女性が帰宅してドアを閉める瞬間を狙うのが一番確実だという結論を導き出していました。9階には星島と東条姉妹しか住んでいないため鍵や扉の音が聞こえるとすれば必然的に916号室だと判断ができます。オートロックのおかげで業者を除く住民以外の出入りはありません。他の住民に遭遇する危険性もほぼないことを利用して犯行を計画していたのです。そして運命の2008年4月18日金曜日を迎えました。この日18時30分頃に帰宅した星島は自宅玄関に体育座りをして耳を澄ましていました。ターゲットの帰宅を示す玄関の鍵と扉の開閉音を聞き逃さないように全神経を集中させていたのです。帰宅時間は事前に電気メーターを調べるなどしておおよその時間は把握していたようです。また駆けつける際に靴音がしないよう靴は履かず待機していたといいます。それから約1時間後の19時30分頃玄関ドアの開く音を確認した星島は自宅玄関のドアを素早く開けて916号室に押し入りました。ただそこにいたのは以前にすれ違った姉ではなく妹のルリカさんでありました。しかし星島にとってはターゲットが変わっただけで犯行を止める理由にはなりません。突然押し入ってきた星島に対しブーツを脱いでいる最中であったルリカさんは叫び声を上げて部屋から押し出そうともみ合いになりました。この抵抗を受けたことで星島はルリカさんの頭部に拳を振り下ろし押し倒したのです。この時に血痕が玄関に付着したと考えられます。そして部屋に押し入って衣服やタオル包丁などを持ち出すと倒れたルリカさんに目隠しをして包丁で脅しながら自室に連れ去ったのです。拉致されたルリカさんは口にタオルを押し込まれビニール紐で手足を縛られてしまいます。助けを呼ぶことも逃げ出すこともできないよう動きを封じられてしまったのです。ただここに来てようやく星島は自分の計画が狂ったことに気がつきました。ルリカさんに拳を振るったことでおでこに大きな傷ができていて出血もしていたからです。
ルリカさんに怪我を負わせてしまったら、月曜の朝に何事もなかったかのように返すことができなくなります。また星島はルリカさんが出血していたことから、血痕が残っているかもしれないと思い、廊下と916号室を確認しに戻りました。その予感通り、廊下には血痕が。916号室の玄関には自分の足跡と血痕が残っていたため、これらを拭き取っていますが、全てを拭き取ることはできなかったようです。またこの時にドアノブなど指紋が残っているであろう場所も拭き取り、証拠を消していました。ただこうした隠蔽作業をこなしながらも、星島は計画が狂ったことに不安を感じていました。激しく抵抗され、怪我もさせてしまい、当初の目的であった乱暴をする気も失っていたのです。もう自分のものにすることができない、そう思っていたようです。その頃、ルリカさんの姉が916号室に帰宅しました。しかしいるはずの妹の姿はなく、あったのは血痕や不自然に残されていた妹のピアスの留め具やブーツでありました。そこで姉は通報し、警察も事件とみて捜査を開始したのです。廊下が騒がしくなり、星島の部屋の玄関ドアを叩く音がしたのは22時20分頃のことでした。警察は916号室のことで何か知らないかと聞きに来たのです。この時、星島の部屋の中には身動きの取れないルリカさんがいました。しかし、ここで星島は事情を知らない住民を装い、警察をやり過ごすことに成功したのです。ただ、一人暮らしだと思っていた女性が姉妹で暮らしていて、すぐに異変を察知されたことは想定外でした。警察をやり過ごしたとはいえ、捜査がすでに始まっていることに焦ったのです。このままでは見つかるのは時間の問題で、星島は保身しか考えていませんでした。逮捕されたら住む場所も仕事も将来もなくなる。女性を拉致しておきながら、自分に前科がつくことを恐れ、自分の未来が守られる方法を考えたのです。その結果、星島が導き出した方法は、警察に見つからないようにルリカさんをバラバラにして隠すという鬼畜なものでありました。その方法を決意してからの星島の動きは凄まじい速さであったといいます。23時ごろ、目隠しされ身動きの取れないルリカさんの首に向かって、星島は持ち出した包丁を振り下ろしたのです。これによりルリカさんは失血によって帰らぬ人となってしまいました。その後、動かぬルリカさんを浴室に運ぶと、部屋にあったノコギリと包丁2本を使い、目を背けたくなるような姿にしていきました。細かくしてトイレに流せる部位は流していき、少しずつ、そして確実に部屋からルリカさんの体を消していったのです。そんな凄惨な状況になっているとは知る由もない警察は、その間にも防犯カメラの確認を進めていましたが、ルリカさんがマンションを出ていく姿はありません。そこで翌日から警察は、マンションの住民がルリカさんを監禁している可能性も視野に入れ、住民らに話を聞いていくことにしたのです。任意での指紋採取や家宅捜索を行うことが決まり、順次訪問していきました。そして星島の部屋にも警察が訪問してきています。ただ星島は大胆にも警察を部屋に入れて捜査協力をしていました。しかも無関係に見える段ボール箱に紛れるように、解体途中の体の一部を隠している恐ろしい段ボール箱を置いて、それを刺してこの中も見ますかと言っていたそうです。この時の警察は、まさかすでに被害者が目を背けたくなるような姿にされているとは思ってもいなかったようです。そのため段ボール箱を全て確認することもなく、またしても星島は逮捕から逃れることとなりました。以降も少しずつ解体をして、トイレに流せないものはゴミ袋に混ぜて出勤時に遺棄していったといいます。こうして5月1日までには全ての処理を完了させたのです。星島は事件発覚直後に取材に訪れていたテレビ局のインタビューにも応じており、警察にもテレビにも大胆な行動を取り続けて逃げ切っていました。しかし約1ヶ月後の5月25日、ついに星島は逮捕されました。逮捕のきっかけとなったのは、拉致現場となった916号室に残されていたわずかな指紋でありました。この残されていた指紋と星島の指紋が一致したのです。実は星島は抜かりなく指紋対策もしていました。何らかの薬品を使って指先の皮膚を荒らして正確な指紋を読み取れないようにしていたのです。警察が事件発覚直後にマンションの住民たちから指紋を採取した時、もちろん星島も指紋採取に応じていました。しかしこの対策によって10の指すべての指紋が読み取れず、照合不能とされていたのです。警察はこの照合不能の結果を不審に思っていました。
そこで荒れた皮膚が再生された頃を見計らって再び星島に指紋採取を要請したのです。さすがに1ヶ月後にも指紋採取されると思っていなかった星島は以前のように対策ができないまま指紋採取に応じることとなりました。その結果指紋が一致し、まずは住居侵入容疑で逮捕されたのです。星島の部屋の玄関やリビングの床からは血痕が見つかり、 DNA 鑑定でルリカさんのものであると確認されました。またようやく自供した星島の話から警察は下水管も調査したところ、わずかに残った肉片とルリカさんの DNA が一致したのです。これが見つけることができたルリカさんの全てでありました。こうして未曾有の凄惨な事件の真相も明らかとなり、星島は6月13日に損壊と遺棄の容疑で、6月25日には殺人容疑で再逮捕されました。その後星島は損壊、遺棄、住居侵入、殺人、猥褻略取の罪で起訴されることとなり、舞台は法廷へと移りました。検察側はルリカさんを自分に都合のいい人間に作り変えようとするという身勝手極まりない動機だと指摘しました。また保身に走り被害者の存在を消し去る鬼畜の所業であると述べ、強制の余地もないとして死刑を求刑しました。一方の弁護側は火傷を負った生い立ちなどを示しつつ、前科がないことや逮捕後は犯行を認めて反省していると主張しました。法廷で検察官から厳しい質問が続いても、それに対して弁解することなく真摯に答え続けた姿勢からも、一生涯被害者の冥福を祈らせるべきだとしたのです。そして2009年2月18日、星島には無期懲役が言い渡されました。女性を自分の思い通りにしようとして拉致したと認定し、極めて自己中心的で卑劣、酌量の余地はないと非難しました。その一方で、執拗に攻撃を加えたわけではなく、残虐極まりないとまでは言えないこと。生い立ちにも同情すべき点があり、自ら罪を悔いていることなどから、極刑は重すぎると判断されての判決でありました。被害者をバラバラにしてトイレに流してまでいて、何をもって残虐極まりないとまでは言えないとしたのか理解不能としか言えません。そして検察側は量刑不服として控訴しましたが、2009年9月10日に控訴は棄却されました。この結果に検察は上告を断念したため、星島の無期懲役が確定となりました。歪んだ欲望を満たすため素性も知らない近所の女性を拉致して最悪の結末を迎えたこの事件、あなたはオートロックや防犯カメラの設置してあるマンションは絶対に安全だとは思っていないでしょうか。確かに不審者への抑止力にもなり、一定の安全性は得られるはずですが、一旦オートロックの中に入られてしまったら意味をなさなくなるのも事実です。ましてや星島のような人物に狙われたら、突発的なことで事件に巻き込まれるのは必至と改めて感じさせられることとなりました。理不尽に命を奪われたルリカさんと遺族の心の傷は計り知れません。ルリカさんの姉は法廷で次のように語っていました。せっかく命があるから、自分の欲望のため人をどうにかしようと思うんじゃなく、周りの人を幸せにするように動いてほしい。そうしたら何か変わると思います。このルリカさんの姉の思いが広がり、一人一人が実行していけば悲劇は減らせるはずです。悲劇を繰り返さないためにも、事件が風化することがないためにも、ルリカさんの姉のこの思いが広がることを願わずにはいられない事件の一つとなっています。道上ルリカさんのご冥福をお祈りいたします。